は2021年2月11日木曜日祝日。晴れ。家に持って帰った桃の枝の花が咲きました。家の中は暖かいのでね。で、どうでしょう。ここの桃はまだつぼみも大きくなってない感じかな。来るたんびに水がこうやって溜まっています。今までこれが多分土の中に通っていたのでしょうね。これをとにかく右に流していく作業ね、ずっと頑張りたいと思います。